1966年、旧清水市で味噌会社専務一家4人が殺害された事件で、死刑判決を受けた袴田巌さんの再審が3月20日に確定しました。昨日、支援者とともに自宅を出た袴田さんが向かった先は、都内の会場には100人を超える支援者らが集まっています。会場の中には袴田巌さんの姉、秀子さんの姿もあります。今日午後、都内で再審法改正を目指す市民の会が主催する集会が開かれました。戦い勝つということが大事で、戦いはどこまでも続く。再審で苦しんでいる方にも皆さんに助かっていただきたい。集会には2014年静岡地裁で再審開始決定を出し、袴田さんの釈放を認めた村山弘明元裁判長も参加し、当時の判決を振り返りました。誰がこの判決を書いたかということで信用してはいけない。どのような有名な裁判官でも間違うときは間違う、そういう思いがあったので、正直に言うと確定式の判決は異様な判決です。袴田さんのご年齢を考えるとですね、できるだけ速やかにですね、きちんとした審理をして判決してもらいたいと。村山元裁判長は現行の再審法の改正を訴えていて、証拠開示の拡充を整備することや検察官の不服申し立てを禁止することが必要だとしています。集会の前、袴田巌さんと姉の秀子さんは初めて裁判所の外で村山元裁判長と話しました。あんた助けてくれた裁判長さんだよ、お礼を言いなさいって言って、まあ、そしたらもじょもじょってなんか言ってましたがね、お礼だと思います。秀子さんは村山元裁判長に命の恩人だとお礼を伝えたということです。命に危機にさらしたのは捜査機関であり検察官であり裁判所です。歩いてお見えになって普通に立ってもらえたし、それで大きい人だなと思って安心したってことですね。